では、教育長ありがとうございました。まずはですね、先ほど の発表のところになかった部分を少し突っ込めということで指示が出ておりますので、まず予算と予算はさっきお話していただいたと思うんですけど、人数、それからもし他の地域で今回の取り組みをやろうとしたらどんなポイントがあるかっていうところをちょっと教えていただければありがたいんですけれども、いかがですか。学校はですね、急にはできないと言いますか、2月3月に教育課程を作ってますので1年間の計画ができてしまいますので、年度途中に移動教室というのはなかなか難しい。ですからその前の段階で予算を決めていただいて、そして計画ができるというところがポイントかなというふうに思っています。例えば6月とか9月になっても、年度途中での予算組んだ、こういうことをやったといっても学校にそれをじゃあやってみろって言ってももう予定は組んでありますので、学校ではもうできません。いい授業であっても、私たちも悪いんですけども、年間の教育計画、教育課程を作っているならば、それは市民の方に対して学校はこういうものを年間にやるんだよということにもう言ってますので、それを急に変えることはあまり望ましくないというふうに言ってますので、そういうふうなことになります。じゃあ来年もしやろうと思ったら本当はもう今組んでいなければならない。はい、予算を組み、そして計画の中で校長先生方と話して、来年の計画を立てるということになります。そのミラクルをじゃあ伊達市は今回やれたということは、その前の時にもうすでに考えていた、23年度、そうですね、昨年通学合宿ができない、これをどうするかっていう時に三木市の方から、または橋本先生なんですけども、いろんな各団体、新潟県三木市の方は特にそうですけども、受け入れても良いというふうなお話がありまして、そこから一挙に進みました。ありがとうございます。ではお隣校長も、もし現場の方からじゃあ他の地域でやるポイントみたいなところを教えていただければ。今湯田教育所から話ありましたように、普通の学校ですと12月には次の年度の教育計画の基本計画を作り始めます。そして1月になって時数の確保、そして詳しい行事の調整、それが2月にはもうほぼ終わって、3月の頭には次年度の計画はできております。したがってそれまでに入れていかないと、実際年度途中ではというのは今教育さんおっしゃる通りだと思います。昨年度については、教育さんから12月の市の校長会でお話があって、それからのことだったので、大きい学校などでは大変動きづらかったのかなということと、もう一つは時数の確保の面で、例えば新潟県見附市であっても約半日移動にかかります。帰りは午後帰ってきましたので、その分については1時間の決時ということで進んだわけですが、行く時間にとっては半日ですから4時間の時数決と決時が出るということ、そしてなおかつその間に、うちの学校の場合には移動教室という形でやりましたので時数確保はできましたね。音楽、体育、図工、高校算数全部できますので、向こうに行って、でもそれをもし移動教室ではなくて、合宿のような宿泊学習のような体験型でやろうとすると非常に難しいという状況があると思います。そういう意味ではその辺の切り替えが早めにできた学校は参加できたのかな、その辺の切り替えが難しかった学校については今回参加できなかったのかなというような印象を持っています。で、その辺は実数、教育課程面なんですが、もちろんそれについては裏付けとして予算が必要ですし、もっと大事なことは保護者の理解なんです。私YouTube またはプラント TV さんで作っていただいた、富野小学校の移動教室のビデオを見ていただいた方は、私が最後に話していることをご理解いただけたかとは思うんですが、実は保護者の中にはもう行政に言っても国に言っても県に言ってももうできない、無理だからもう騒がない、口にしない、話題にしない、そんな方も出始めています。そうした時に次年度
放射線避難のために移動教室をやりますと言っても、それがそうした避難した人もできない、そしてまたいろいろな関係から残らざるを得ない、そういう人たちにどう受け入れていただけるか、そこを慎重に運ぶ必要が私はあると思います。そこで私が学校で取り組んだのは、この移動教室には放射線避難という結果的なメリットはあります。でもそれ以上に教育的意味、教育的意義がものすごく大きなものがあるんだということを保護者の方に理解していただいて、そして教育長さんのその方針をどんな保護者も理解できるように、そしてまた賛成できるように持っていく、それが私が公立学校に勤務する人間としての説明責任、そしてまた立場ではないかなというふうに考えています。教育長さんもあのビデオの中で DVD、アープラント TV さんが編集いただいたものの中で、今回の問題を新たな教育を作る機会にしたい、私はあれは決して目標でもビジョンでもなく現実に可能なものであって、そしてまたそうしなきゃいけないというふうに思っています。今回の原発事故は単なるきっかけだと、そのきっかけを日本の教育の再生に結びつけていく、それだけの私は覚悟と、それだけの説明責任と、それだけの教育に携わる人間としての覚悟が必要なのではないかなと思います。子どもたちは大切にされればされるほど自尊心を高めます。自分は大切な存在なんだということを理解します。そしてそれは自己効力感、そして自己有用感、そんなものにつながっていきます。それが引いては今日本で3万人の人たちが自殺をしています。各学校には自殺対応マニュアルなどというものも配られています。その自殺、こんなに子どもの少ない日本において、その自殺を予防する根源的な解決にも私はつながると思います。不登校傾向の改善、そしてコミュニケーション能力を中心とした人間関係を築く力の人間関係力、さらにまた移動教室その他の活動で人間関係の観察や把握によって、私はいじめをも防げるのではないかな、そのように考えると、今回のこの取り組みは本当に日本全国の教育にプラスである、それが私が教育新聞のに最後に書かせていただいた、たとえ伊達市でなくても、たとえ福島県でなくても取り組む意味と価値があるのではないかという提案であります。以上です。ありがとうございました。ごめんなさい、野口さんに行く前にせっかく橋本さんがいらしているので、コーディネーター側としてもしよければお話伺いたいなと思ってました。いいですか？突然なので、ご紹介いただきました地域交流センターの橋本と申します。今回我々は場を提供するというかお見合いをしただけでですね、実際これほど教育的効果が高いということを最初から想定とか期待とかはしていなかったのが、実際はですね、学校の先生同士が力を合わせると 1+1 が3どころか4にも5にも6にもなるというのが一つあるかなというふうに思います。それからもう一つはですね、教育もそうなんですけど、市町村長さん同士が非常に親しくてですね、三つ家の市長と伊達の市長が親しいということがあって、普段からよく顔を合わせてたということでの信頼関係があったかなというふうに思います。ただここまでですね、言ってもらってるということはやっぱり、素晴らしいことなんだなというふうに思いますし、ぜひ皆さんも地元であるいはいろんなところでですね、こういうことをやっていこうと、多分すぐにはできないと思うんですけれども、こういうことはいいことだいいことだというふうに言い続ければですね、やっぱりだんだん変わっていくのかなというふうに思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい、それではお隣で、ね、野口さんの方で保護者の立場ということと、あと送り出し側という立場でもしよければ何か問題点ですとか言っていただければ、はい。私は中学1年と小学校2年生の子供がいるんですが、震災直後、小学校1年生の息子は
心配でしたが、やっぱり私も移動を考えましたが、移動できないので夏休み1人で1ヶ月結び場さんにお願いしましたし、娘は娘で一月以上やっぱり違うところに行って家族バラバラで過ごしました。でそれは今年も同じことで避難を一月近くさせたんですが、でもそれはやっぱりこういろいろな情報を集めていろいろ見て選ぶことができたからそれもできたんですが、それさえもできない人もいるし、しようともしない人がいるので、そこで子どもの差が生まれると思うんですね。避難できること全然意識そういうしなくてもいいというか、先ほど教育長さんが校長先生がおっしゃったように言っても仕方がないから、もう黙るしかないから諦めるっていう親御さんとでは、その将来的に子どもに差が出てくるのではないかな、そういうことをすごく心配してます。なので行政学校側がまとまってクラス単位とか例えば長期の夏休み冬休みになると小学校もそうですが、中学校は特に部活動ということがすごく重点を置かれますので、うちの娘は外で活動する部活ではないんですが、屋内の部活に関しても休みなく参加しなければいけないっていうので、休むことにすごく危機を感じるんですね。戻ってきた時にその同じ立場として部活ができるかとか、そういう子どもが悩む、親以上に子どもがすごく悩むので、そういうことであれば部活ごと移動してできることだと思うので、そういうことを学校指導でやってほしいと、これは本当に切に思います。そうすれば避難することしないこの差が生まれないと思うので、ぜひやっていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。では一番向こう、小林さん、私にとっては身内、はい、三上の方からですね、今回の受け入れる側ですよね、私たちは、はい、受け入れる側の方の、効果と、それから今回夏の御用で参加していただいた皆さんの参加者の方、保護者の方のアンケートが戻ってきていると思うので、その中から何か、少しポイントみたいなものを言っていただければ。はい、受け入れる側の方から言いますと、大人も子どももそれぞれにやってきた、例えば中学3年なら中学3年生と交わることで、非常に前から言われている地域間交流などという、そんな言葉ではない、もっと深い感じの今豊かな出会いが生まれるなと思っています。それはやはりこの大変な311の大変なこの状況をみんなが知っていて、みんながそれを何とかして、何とか変えたいと思っているからだと思うんですね。で、今少しずつ結び場の方に参加してくださった親御さんからアンケートが戻ってきている最中なんですが、例えばですね、表情が豊かになり本人の学習の仕方、意識の変化が見られました、またある親御さんは、親元を離れての長期間、また大学を中学生のうちに見学もできた、それからホームページを見ましたが、人と人とのつながりがいかに大切かを経験できたのは素晴らしい、以上のことから、後々子どもたちが他人と接していく中で大事にしなくてはならないこと、またこれからの人生観やに必ずや糧になると思いますと書かれています。これ、いいことばかりではないと思うんですが、とにかく落ち着いて勉強をしたい、勉強をさせたいという思いがいろんなこのアンケートの書いてきている中には語られておりまして、あと私たち3週間やりまして26人を受け入れたわけですが、総額700万かかりました。で、関わったボランティアは延べ60人以上です。でこういうことは一応学校単位クラス単位のローテーション保養を想定してのシミュレーションでもあったわけですが、これはやっぱり民間の者たちだけでやっていけるような質でも、金額でもありません。これはぜひ
国がきちんと道筋をつけてこういうことを実現させていただきたいと思っています。以上です。はい、ありがとうございます。ディスカッションの時間はもうほとんどなくなっていてすいません。で最後にそれぞれお一言ずつお願いしたいんですけれども、じゃあ福島の子どもたちが笑顔になるために明日から私たち自身ここに参加していらっしゃるのは予算をつけてほしいというのはもちろんそうなんですけど、はい、それ以外も含めて明日から私たち自身、皆さん自身、はい、校長先生や教育長自身が何をすればいいでしょうかね。それを一言ずつ示唆していただいて、はい、はい、お願いします。校長からいきますか。はい、私の資料の資料4をご覧いただきたいんですが、実は私震災前にラオスという国の南部に行かせていただくことが2度ほどありました。ラオスの南部には AP もロイターもありません。したがって、一昨年ケサナ台風という大変な台風で壊滅状態になったんですが、それは日本にも世界中にも一切報道されてなかったというふうに思います。実は、子どもたちがですね、学校がない、病院がない、水道がない、電気がない、そのラオス南部ものすごい目が輝いてるんです。信じられないぐらい輝いてるんです。あの輝きは学校がない、水道がない、電気がない、病院がないに輝いてるんです。あの輝きを今日本の子どもたちに、そして福島の子どもたちに取り戻すには、私は自己有用感、私は役に立つ存在である、家庭でも学校でも社会でも、それが私は今回原発も含めて学んだ大きなことです。ぜひ各家庭で手伝いをやらせてください。風呂を洗わせてください。お買い物をやらせてください。それが子どもの自己有用感を養います。必ずありがとう、あなたできるんだ、そう声をかけていただければと思います。よろしくお願いします。では向こう梶井上からお願いできますか。明日から何をすべきか。はい、これはいっぱいやることがあるので、あれですけれども、例えばですね、こんなことが生まれました。私たちが3週間やったこの取り組みを札幌市の、教育大の附属中学校3年生の子たちが取材に来まして、でいろいろ話を聞いた結果、ぜひ自分たちが直接福島の中学校3年生に会ってみたい、ついこの間そういう申し出がありました。それで、これ実はですね、もう急遽中学3年生はもうじき卒業しちゃうので、11月の頭ぐらいには、福島の中学校3年生を何人か札幌に招いて、会ってもらおうと今思って進めています。こんな風に中学生同士が会いたいということを自ら声を上げているんですね。これはやっぱりこういう取り組みが一つ一つ種まきが行われて、すでにそれが芽生えているという証だと思っています。だからこれからも、一つ一つ大事に取り組んでいきたいと思っています。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では野口さん、明日から何をすべきかを。今日のこの会場には本当にたくさんの方がいらしてるんですが、地元郡山でこの法案のことを知ってる人がどれだけいるんだろうと思った時に、ほとんどの方は知らずに、この法案があることさえ知らずに、あと自分が、その辺の詳しいこともよく分からずにここにいるんですけれど、そういう人が多すぎるんですね。なので、であとこういう意見を出すのがかなり少数派になりつつあることがとてもまずいことだと思うので、もっともっと広く知ってほしいので、知らしめてほしいし、我々が集うようなところがもっといっぱいあるべきなんですが、とても少ないので、声を上げられずにこうストレスを抱えている家族、 お母さんだけじゃなくて家族ですね、お母さんがストレス抱えると家族全部がストレス抱えることになると思うので、そういう場をもっともっといっぱい作ってほしいというか、声を上げていくべきだなと思っています。はい、ありがとうございました。では最後に教育長お願いします。私は中学校の先生でありました。生徒たちに常に言ってきたこと、辛い時こそ頑張れというふうなことを言ってきました。今辛い状況かなというふうに思う。あと小さな光は
必ず全体の光になるというふうな、そんなふうな話もしまして、小さなことも必ず大きくなると、皆さんの活動は必ず本当に日本全体の広がりになるなというふうに思っております。頑張っていただければ、私も頑張りたいと思っております。ありがとうございました。ではこれで短い時間ではありましたけれども、ディスカッションを終了したいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。復興庁参事官の水野でございます。本日はこのような会にお招きをいただきまして誠にありがとうございます。皆様ご承知のとおり、私ども今のこの子ども被災者支援法の関係の基本方針を策定する作業を進めているところでございますが、この法律の中でも被災者の声を反映しという条文がございます。でこれはどのように私ども反映しようかといろいろと試行錯誤しているところでございますが、その中の一つのやり方としまして、このような集会でありますとか、先週土曜日にも、郡山の方で日弁連の主催のフォーラムもございましたが、そのような各種の集まりに可能な限り出席させていただきまして、皆様の生の声を聞くということを繰り返していきたいというふうに考えているところでございます。先週の土曜日の郡山でも宍戸先生のお話をお伺いさせていただきまして、この移動教室また保養につきまして大変興味深く、拝見したところでございますが、本日改めましてこのように保養と移動教室に掘り下げてお話を聞くことができました。大変有意義だったと思っております。本当にありがとうございました。今後とも頑張ってまいります。どうぞご支援のほどよろしくお願いいたします。昨日実は決算委員会で復興予算の問題を議論させていただきました。でその時に私は最後の順番だったので言わせていただいたんですけど、被災地という言葉は政府から出てくるけれども、被災者という言葉はとうとう一回も出てませんということだったんですね。あなた方は被災地あるいは被災した場所の役所、そこは見ているかもしれないけど被災者自身を見ているのか。被災者が頑張れないで果たして復興なんか可能なのかということを強く指摘させていただきました。でそれは本当に声を上げていかなきゃいけないことなんです。場所にはお金がつくけれども、人にはお金がつかない。子どもたちを私たちは必要としています。それは子どもたちが私たちの未来だからです。その未来のために今苦しんでいる子どもたちがいて、先ほど中学3年生のように草の上に寝っ転がるのが幸せだと、これは当たり前の子どもの権利ではないでしょうか。世界中のどこでも可能なことではないでしょうか。でもそれを奪われている子どもたちがいて、昨日国土大臣が私たちは未来の子どもが誇れる国土を作ろうとしてますって言ったんで、私もう切れたんです私は今外へ出られない子どもたちのことを申し上げていると、その子たちが深呼吸できることの必要性ということを申し上げていると、その子たちのために高速料金の無料化が必要だと申し上げているんだということを言いました。でもこれはなかなか見えないことなんだと思います。想像力の欠乏なのか、あるいは無関心なのか鈍感なのか分かりません。でもこれは声を上げていかないと伝わらないことなんだということをつくづくと感じております。で今緑の風を中心にしまして、それで本当にこの法律に関わっていただいた多くの先生方なんかにも声をかけて議員たちを集めているところです。川田隆平さん、今ここに来ている山田さんも含めて今11人の議員が昔のもとに集まっていただいております。で何をやりたいかといいますと、被災者のための復興予算奪還大作戦ということをやりたい、そういうことをやりたい。でちょうど有志の議員たちが声掛けをして、これは支援者の皆さん、被災者の皆さん自身、被災者による被災者のための復興予算奪還大作戦、そしてこれは予算を民主化する作戦でもあるというふうに思っているんですけども、まずミスマッチからやりたいんです。まず本当にいらない予算も探し出したいと思っていますし、今ついていない予算というものを抽出していきたい。そして来週の週末には石巻なんかにお邪魔して、ちょっとグループ補助金のことを調べようかとか、今日も朝いろいろと計画を練っておったところです。で参議院の524号室というのが私の部屋でございますけれども、今私たちが集めてきた予算、復興予算に関する仕分けに関連したような資料等ございます。見に来ていただく方は見に来てください。そしてこれは手伝ってやるぞというような皆様方いらっしゃいましたら手伝ってください。
ただし、これ満員になってしまいますので、というふうなことを望んでいるわけですが、いわゆるそれぞれ水曜日に、来週の水曜日に記者会見をやることになっています。そしてそこで関連議員は発表いたしますし、関わっていらっしゃる方々発表いたしますので、その方々を紹介者として皆様どうか手伝っていただきたい。もうこれは国民のフィルターでなければいい予算か悪い予算か分かりません。昨日の政府の答弁を聞いておりますと、今の予算は全部いい予算です。それは私たちの常識ではありませんし、私たちの公正の感覚ではありません。これは国民全体の被災者のフィルターをかける必要性がある。そして来年度の予算はぜひそういう形に手直しをして取っていくということを私たちも展開していきますので、協力よろしくお願いいたします。代表選挙の演説の中でですね、まあ、あまり仲間の悪口は言いたくないんですが、復興っていうことが出てこないんですよね。あるいは東日本大震災どうするのかっていうことが全然出てこない。あれだけ福島のことをですね、福島の再生なくして日本の再生なしだっていう掲げて政権立ち上げたにもかかわらず、今もううまくいってると思ってるのかどうかっていう話だと思います。で、私福島県の対策室っていうところの副室長って民主党の組織なんですけども、やらせていただいて、副校長の方もいらっしゃるんであんまり言いたくはないんですが、行くたびにがっかりして参っておりまして、要するにもう全然その被災地の皆さんの声が届かない、復興の進め方が遅い。で、今日のようなお話は一切その会議で出てこないんですね。私も大いに反省しております。ぜひこれからでも、間に合うことがあると思いますので、一生懸命やらせていただきます。本当に今日はありがとうございました。子ども被災者支援法をやっぱ本当にこの実行できるのは国民の皆さんの後押しがなければ国会議員だけではできません。法律は作りましたが、法律の中身を実行していくのは本当にこれからで、これからをやっぱりどういう形にしていくのか、この12月の末までに、政府の方では基本方針を決めるということになっていますが、この予算と関連付けて基本方針を作っていくということを一日も早くさせていくというのは、本当に国民の皆さんの思い、そして熱気、そして実行することが本当にこの政府を動かすことになりますので、国会議員としてももちろん頑張りますが、ぜひ国民の皆さんの協力が必要です。で、今日お話伺っていて、最初からお話伺いさせていただいて本当にありがとうございました。首都高庁の DVD の中でのやっぱり教育っていうのはこういうものではないですかっていう最後のやっぱりコメントに、やっぱり本当に涙も聞こえましたけども、本当に熱い思いを皆さん受け取ったと思います。で、僕も DVD を見せてもらって、今日また新しいバージョンを見て思ったのは、やっぱ本当にこの子どもたちが本当に安心して学べる環境っていうのを、やっぱり何としてもこれは福島の子どもたちだけではなくって、実は東日本のこの、東京も含めてですね、実は子どもたちも同じような問題を抱えています。実は移動教室で世田谷区の子どもたちは群馬県の川場村というところに移動教室に出ます。実は線量の高い地域です。だから本当にお母さんたちは東京に生活していながらも、移動教室によって実は子どもたちがそういうところに行くのが、日光もそうですけれども、非常にこの不安だという子どもたちを抱えているお母さんたちもいらっしゃるという中で、本当にでも移動教室の意味、効果というのは非常に大きいと思いますので、ぜひ教育の中でどういった形で子どもたちに安心して教育できる環境を作っていくのかというのが、本当に今日首都先生の話をいろいろ伺っていって、ラオスの話も出てきましたが、もう首都先生に文科大臣やってもらいたいぐらいですね。教育に対する情熱をですね、やっぱりぜひ変えていくリーダーシップが本当に必要だと思います。で、学校の校長先生の思い、この考えっていうのが、やっぱ学校にやっぱ大きな影響を与えていくっていうことは、僕も学校の現場に少しいて感じているので、もちろん行政の力もありますけれども、やっぱ本当に現場の先生たちのやっぱ考え方っていうのがすごく大きいなということをつくづく思いました。で、そして本当に学級単位や学校単位でのそういった移動の教室や行事をですね、やっぱりできるようにしっかりこれは文科省の方たちにやっていただくように、ぜひよろしくお願いしたいというふうに思っています。
そして本当にこれは今回保養と移動教室のテーマということでしたけれども、それだけではなくって、やっぱ本当にこの今子どもたちの将来に関わってくる、本当に先ほど福島復興なくして日本の再生なしという言葉がありましたけれども、実はこれは日本の再生なくして福島復興なしという言葉もですね、要するにこの日本全体の予算を使うの復興に意味付けて使うということを、これ官僚が言葉でうまくやってるんですね。だから結局復興するということが日本の再生なんだ、日本の再生が復興なんだみたいなことで、これ全部予算がこう日本全国で使われることを認めてしまっていると、僕は増税のためにやってるんですね。だから本当にこれはですね、やっぱりしっかりと増税をするんであれば中身を示さなければいけなかったところを、そうやって水増しした増税でもって自分たちのやりたい放題のことをやらせてしまっているということが今の現状ですので、何に使わせていくのかということをやっぱり私たちがちゃんと求めていかなければいけないし、チェックもしていかなければいけないということをやっぱり本当に自覚して、私も国会議員の一人ですのでしっかり頑張ってやっていきたいと思っています。本当に子どもたちの未来のため、本当に命を守るために全力でこれからもしっかりやっていただきます。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。今日宍戸さんのお話伺っててですね、私は本当確信したんですが、つまり我々にはですね、その緑の芝生の上で寝転がる権利があるんですね。これは本当人間の権利なんですよね。で、そんな当たり前のことが保障されていない今の状況っていうのがおかしいということを、やっぱり私たちはずっと言い続けないといけないということを改めて確信しました。で、まあ被爆をしない権利ということだと思います。で、私たちサフランではずっと避難をする権利がある、義務ではなくて、まあ権利がある、それぞれの選択なんだということを言ってきました。しかし、まあそうするとですね、そう、在住を選んだ方と避難をされた方、これが対立構造になるんじゃないか、こういうふうに言われる方もいます。でも違うんですね。どっちも被爆しない権利なんです。在住しながらできるだけ被爆をしないように過ごす、それは保養や移動教室、こういう取り組みですね。で、避難をする、これも一つの被爆を避ける試みです。どちらも被爆をしない権利なんですね。で、私たちの敵はこのお互いが争うことではなくて、現に起こっている被爆という問題をなかったかのようにしようとする人たち、本当に起きていることを全くなかったかのように捉えようとする人たちが私たちの共通の敵なんだと思います。ですから今日の話を通じて、やはり私たちはその避難をするっていうことと、その場にとどまって保養や移動教室のようないろいろな枠組み、それはいろんな事情がありますから、人はそれぞれの立場、制約がある中で行動しなければなりませんから、全ての人が避難するというのはなかなか難しいかもしれない。そういった中で両方の人たちがですね、一つの方向を向いて被爆をしない権利というものを確立していくということを、今日この場から始めていかなくてはならないんじゃないかなというふうに今日のお話を聞いていて思いました。一緒に頑張っていきましょう。ありがとうございました。